立派だったよ。最後まで戦場を駆け抜けて、馬みたいな姿してたよ。まあ馬もいたから馬だったかもしんないけど。でも、みんな死んじまった。死んだら意味ないんだよ。お父さんが死んだのは無駄なんかじゃない。お前がこれからどう生きていくかだよな。お前がこれからどう生きていくかが、お前の親父の死を、意味を作り出すんだ。金貸してくれ。いや、もう何も考えずにね、仲間に会いたいがためにここまで何も考えずにやってきたんだけど、まあここで一晩ね、まあ仲間と一緒に過ごすものもいいんだけどさ、寒いから帰る。もう、うちはこたつがあるんだよ。ありゃ、高いよな。こたつな、すごい高いよな。もう足だけインドみたいに、本当に。お父さんをバカにするやつにお金なんか貸さない。いや、ちょっと待って。バカになんて何もしてないよ。お前のお父さんは本当に立派だった。だからよ。お前の親父に乾杯。そしてその英雄の子供にも乾杯。乾杯。日本の未来に乾杯。乾杯。俺の未来に乾杯。乾杯。お前の未来に乾杯。乾杯。他の死んでいった仲間たちにも乾杯。乾杯。お寿司に乾杯。乾杯。マグロに乾杯。乾杯。イカに乾杯。乾杯。エビに乾杯。乾杯。いなり寿司にしないよな。いなり寿司に乾杯はしないよな。タイに乾杯。ハマチに乾杯。ホタテに乾杯。カッパ巻きに乾杯。しないよな。カッパに乾杯はしないよな。晴れた朝の日乾杯。雨上がりの夜空に乾杯。ヒルナンデスのナンちゃんに、ヒルナンデスのオードリーに乾杯。ヒルナンデスの和牛に乾杯。ヒルナンデスのナンちゃんにうっちゃんに乾杯。ナンちゃんにスカットジャパンのうっちゃんにネタパレのナンちゃんにスクール革命のうっちゃんにコンビニエンス物語のうっちゃんなんちゃんに乾杯。バナナに乾杯。お前は強い。死ぬなよ。また金返しに来るからな。あ、まだ金返ってなかったか。あなたお父さんと仲良かったの？一回だけ魚民で飲んだことがある。